皆さんこんばんは、上水幸でございます。サイコパスのラジオ、ぜひ最後までお付き合いください。今日はジャンプするキャリアというお話をしたいと思います。本題に入る前に告知をさせてください。2月2日金曜日からですね、ポッドキャストの新番組を始めました。討論カフェっていうね、番組なんですけれども、まあ、お題について語り合う、まあ、価値観の交換の場ですね。対話っていう感じです。まあ、他の番組でも対話しているんですけれども、まあ、詳しくはですね、この後説明しますが、まあ、とあるね、イベント、討論カフェというイベントをですね、そのまま、ポッドキャスト化したような番組になっております。毎週金曜、17時に配信しております。概要欄にですね、載せておきますんで、よかったら、討論カフェもぜひですね、聞いていただけると嬉しいです。というわけでですね、ジャンプするキャリアというテーマで今日はお話ししていきたいと思っています。まあ、告知と絡んでくるんですけども、今日の前半というかメインはですね、討論カフェと僕の関係性みたいなところですね。まあ、もう少しと、のぞみさんと僕の関係性みたいなところを、こう、歴史をたどっていきながら、そして、まあ、本題のジャンプするキャリアというですね、お話につなげていけたらいいかなと思ってます。そもそも討論カフェっていうのは、のぞみさんがですね、大学時代からやってあるイベントで、もうかれこれ、どんぐらいでしょうね、20年近く、不定期開催ですけども、もうそんぐらいやってるんじゃないかなと思います。で、討論カフェっていうね、そのイベントを元にした、なんていうのかな、カフェなのかな、まあ、多分カフェだと思います。店舗の、で、その、価値観の交換をするような場、みたいなのビジネスプランをですね、大学のビジネスプランコンテストに出したら、優勝しちゃって、で、資金が集まって、学生起業したっていうようなね、そういった、まあ、のぞみさんはそういう方なんですけども、まあ、価値観の交換を元にしたですね、ビジネスを展開してます。で、実際その店舗みたいなものは作られることはなくてですね、まあ、価値観の交換を元にした企業研修であったりとか、まあ、社員の、コミュニケーション研修に活用したりですね、組織開発に活用したりとかですね、あとは子どもたちのですね、こう習い事としてディスカッションの教室を運営したりってことで、まあ、大元にですね、討論カフェっていうものがね、あったりするんですね。で、僕自身はですね、そののぞみさんと出会うのは2013年とか14年なので、まあ、そののぞみさんが株式会社ビッグトリーっていうのを作ってですね、価値観の交換をこうし続けた5年目、6年目とかなのかな、に出会ったんじゃないですかね。一応もっと経ってますね。7、8年目とか多分出会ってますね。はい。で、僕自身は一方その頃ですけども、のぞみさんがね、討論カフェやってた頃に、まあ、バンド活動をずっとやってましたね。まだ出会ってないんですけどね。僕はずっとバンド活動をしていて、高校卒業後、アルバイトをしながら、なんていうんですかね、こう、音楽を作って、ライブをしてっていう生活をしてました。で、いよいよ、なんか、バイトしまくってるなと、掛け持ちしながらバイトして、その合間でバンドをしてっていう感じで、下手したらですね、ホワイト企業で働いている、正社員の方よりも仕事をしながら休みがない中バンドをしているというような状況だったので、これはもうちゃんと定職についた方がいいんじゃないかと。で、別に音楽もですね、それで生計を立てたいというよりは、まあ、表現するということにの方に喜びを感じたので、なんかそこでこう評価されることよりも自分の中で納得のいくものを作るって方に振り切りたいなと思ったので、もう生活とその音楽を切り離そうと思ったのもちょうど26歳7歳ぐらいだったかなですね。で、まあ、そこでですね、作業療法士という資格を取るために専門学校に通い始めるんですけども、その専門学校の非常勤講師でですね、のぞみさんがコミュニケーション学ですかね、コミュニケーションの講師として、来てました。で、そこで授業の中でですね、もちろんその座学とかもあるんですけども、必ずその中にですね、価値観の交換、そのディスカッションの時間を取ってあって、何だったかな、なんかお題が出てくるわけですよね。で、その時は、専門学校の同級生たちと、
こういう、なんだったかな。国家試験を受ける日に、身内の葬式と重なってしまいましたと。あなたはどうしますか?みたいなので、まあ、試験を受けずに葬式に行くとか、葬式に行かずに試験を受ける、なんとか、みたいな選択肢がいくつかあって、そこでみんなで議論する、みたいなのやったんですけど、なんか僕がね、葬式に出ずに国家試験を受けるって言ったらですね、そのグループのメンバーからドン引きされたみたいな記憶もありますが、まあそういった、なんかね、結構踏み込んだ議論をですね、して、それぞれの価値観を出し合うことで、なんというか結論は出ないんだけども、自分の中に新たな価値観が、取り込まれる可能性があるというか、まあ、自分の中の盲点ですよね。そんな価値観があるってことを知らなかったと、この世界にということに出会う場になったりするので、まあ、いろんな価値観を出し合ってみようよってことで、なんかやってる方で、まあ、それがね、僕はすごい楽しかったですね。授業が終わった後、まあ、駐輪場に行ったらね、のぞみさんタバコ吸ってたんで、駐輪場とね、喫煙所が一緒で、講師がタバコ吸ってたんですね。で、僕は自転車、帰る前だったんで、授業終わってね、駐輪場に行ったら、のぞみさんがいたんで、あ、先生とか言って、で、まあ、先生どんな会社やってるんですかとかって話をしてたら、まあ、その時にですね、なんかのぞみさんが言ったのが、まあ、もう私経営はしてるけれども、まあ、実際多分イメージしてる経営者と違いますよと、会社を大きくするような、まあ、いわゆるその売り上げを上げてね、会社をどんどん大きくしていくような経営者もいるけど、自分は、という経営者というよりは、自分の好きなことを、まあ、やっていると。自分の世界観みたいなものを、こう、ちゃんとサービスにして、やっていて、細々とやってるような会社なんだってこと言ってて、まあ、後から聞いたら、のぞみさんは僕を追い払おうとしてそういうふうに言ったらしいんですけど、むしろ僕はそれに興味を持ってですね、面白いですね、とかって言って、興味を持ってしまったと。で、そこから結構仲良くなって、のぞみさんが会社でやっている取り組みの一つにですね、まあ、NPO のとこう絡んだ活動だったんですけども、そったく親子の心の旅だったかな、なんかとにかく中学生の親子を旅行に連れていくっていうね、ツアーみたいなイベントをやってて、そのイベントの中に、また価値観の交換みたいなのが入ってて、ディナーの後とかに、親子プラスですね、そのボランティアスタッフとかが入ってですね、親子の対話の中に入るみたいなことをね、やったりとかしてましたね。で、そのボランティア参加したりとかしたきっかけで、なんか、そこからなんかプロジェクトにいろいろと参加するように、ちょっと、なんだろうな、学校行きながらだったんですけども、できる範囲でですね、そういうプロジェクトの会議とかに参加させてもらったりとかして、まあ、なんちゃってインターンみたいな感じで関わるようになりました。で、そうこうしてたら、まあ、さっきちらっと話したですね、中学生のディスカッションの教室を作るっていう、話が結構本格的になってきた中で、まあ、僕はじゃあ卒業、もう学校にもね、正直ちょっと飽きてきたというか、その医療系のどうしてもこう、保守的な体質みたいなのに僕は多分マッチしないだろうなってことを実習とかを通じてね、感じてたんで、まあ、資格だけ取って、まあ、卒業後は、そののぞみさんのとこでなんかやりますね、みたいな話をしてたんですね。で、4年生の学校で、当時3年生になったばかりだったかな。だからあと2年ぐらいあるんですけども、そののぞみさんが教室借り、あの、作るために借り入れをしたって言い出して、借り入れするタイミングで今じゃねえだろうと思ったんですけど、もう借り入れしちゃったんで、もうこれもういい、どうすんの?まあ、そのスタッフもいないんですよ。のぞみさんともう一人共同の創業者がいるだけで、二人で企業研修を回してて、さらに教室をやるとか言ってて、なんならその二人のうちの一人はですね、まだ小さいお子さんを育ててるっていう状態だったんで、どこにそんなリソースがあるんだと、その割く時間があるんだということで、慌てて僕はですね、学校を辞めてですね、まあ、そのビッグツリーに関わるというか、働くようになったんですね。で、その時も、まあ、僕の感覚としてはですね、まあ、資格、せっかくだから資格取ろうと思ってましたけども、まあ、資格取ったところで、おそらく病院で就職することはないだろうなと思ってたんで、まあ、2年分の学費も浮くし、なんなら、ここでね、事業を立ち上げるみたいな経験をすると、まあ、自分でビジネスをするみたいなこともね、できるんじゃないかなと思ったんで、学費払いながら、2年分の学費結構かかりますから、200万とかかかる感じでしたから、学費ゼロで、200万かからずに、まあ、
ビジネスの学校に行くぐらいの感覚でですね、まあ、学校を辞めて、そのベンチャービッグトリーの方にですね移りました。なので最初は、まあ、業務委託って形で、ただ業務を委託されているというよりは何でもやる、本当に経営のメンバーぐらいの感じでですね、何でもやってました。で、まあ、それがね半年ぐらい続いて、次の期にですね、まあなる時タイミングかな、でもう役員になりました。もうだから入って半年でビッグトリーの、取締役になってですね、それから長い間、どれぐらいかな、2015とかからだから約8年9年目ぐらいかな、今なります。はい、そんな感じで、バーッとのぞみさんとその専門学校で出会ってからですね、バタバタバタと、何ですか、授業を受けて、そしてイベントに参加して、会議に参加して、そして授業に参加してって感じで、こう流れるようにですね、バンドマンから専門学生になり、専門学生から、ベンチャーのインターン生になり、そこからベンチャーの取締役になるという感じで、思わぬ形でですね、キャリアがジャンプしていったなというふうに思ってます。で、それからもうビッグトリーを今も続けていて、まあ、9年目ぐらいになるんですけども、その間にですね、例えば2022年ぐらいかな、クラブハウスっていうね、アプリで、ムロさんですね、僕はどうせ死ぬ3人ってポッドキャストを一緒にやっているムロさんとお話しするようになり、まあ、もうちょっと前で言うと、古典ラジオかな、古典ラジオで、まずその、いろんな方々の存在を知りですね、その後クラブハウスで、ムロさんと直接話す機会があり、そこから意気投合しですね、2023年の頭にですね、古典ラジオの台本書かないかってお誘いをいただいて、で台本を書いてたら、まあ、人数増員するんで、マネージャーやってくれないかってことで正社員になり、みたいな感じで、まあ、そこでもまた、まあ、勢いのあるスタートアップの、こう、管理職みたいなものを経験するという感じで、なんかキャリアっていうのは僕が思うにですね、ちゃんと敷かれたレールのキャリアもある、その転職市場に乗れるようなキャリアがある一方でですね、僕のように、人との出会いの中で、そしてそこで起こる、これやってみないかっていうチャンスに飛び乗ると、まあ波に乗るじゃないですけども、そこで来た、オファーに、まあ嫌なものはやりませんけども、まあちょっと興味がそそられるものは怖くてもですね、やってみるってことをすることによって、なんていうのかな、キャリアがジャンプしていくっていう経験をたくさんしてきました。なので、今ね、今というか、これまでのキャリアがぐちゃぐちゃですっていう方もね、これ聞いてる方にもいると思うんですよ。もしくは、ぐちゃぐちゃじゃないにしても、最初に選んだ道からもう踏み外せずにずっとそのまま来ちゃいました。でもなんか納得いってないんですって人とかもいると思うんですよね。そういう方は、例えば転職市場に乗っちゃうと、その今までの経験をもとにできることっていうのはやっぱり紹介されて、もちろんそれが自分のやりたいことだったらいいんだけども、なんかね、そういうのじゃなくて、もっとガラッと変えたいっていう人にとっては、その既定路線に乗っていくっていうのは厳しいなとも思うんですよね。僕は思うにね、もっと人間生きていくのは、その出会いの中できっかけがあって、そのきっかけで大きな変化があるみたいな、なんかそういう方が自然じゃない、自然なんじゃないかなっていうふうに、まあ、僕は僕の人生しか知らないからあれなんですけども思ったりしますね。なんでいろんな人と出会って、まあこの人面白いなとか、この人尊敬できるなと人とに出会って、来たチャンスに飛び乗って新しいことにチャレンジしていくうちにですね、違った道が開けて、そこになんかまた次のチャンスが訪れてとか、次の出会いが訪れてみたいなことがある。これがね、なんか人生の醍醐味の一つなのかなというふうに思ったりしますね。まあもちろんそのチャレンジしない人生とかね、日々繰り返す人生みたいなのもまた一つあると思うんですけども、なんか変化みたいなものを望む人にとってはですね、一つ参考になる話かなというふうに思います。なので、日頃の繰り返しの中には、なかなかですね、こう、変化っていうのは、まあ大きな変化っていうのは起こりづらいと思うんで、いろんな人にやっぱり会ってみる。そして会ってみた人とですね、何か新しいことをやろうといった時には、なるべくね、やってみるってことをね、すると、まあ、少なくともね、今までとは違った世界が見えてくるというのはあるんじゃないかなと思うので、ぜひ、
参考にしてみてください。で、まあ、僕としては感慨深いのはですね、その9年間ですね、のぞみさんと出会ってからは多分10年以上経つんですが、その間こうずっとね、まあ、僕自身も変化し続けていて、まあ、本当この10年間本当にいろんな変化がありましたが、その中でもですね、ずっとこう、なんていうの、疎遠になることもなく一緒にやってこれたし、そしてここでもう一度ね、ポッドキャストという形で一緒に何かやれるっていうのは、なんか僕の中ではそういう感慨深いものがあるなと思ってます。まあ、すごく楽しみなね、僕自身も楽しみにしている番組なので、よかったら討論カフェ、聞いてみていただけると嬉しいです。本日は以上です。またお会いしましょう。さようなら。